月のフレッシュマンは阿蘇広域行政事務組合消防本部にお勤めの女性をご紹介します。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい。まずお名前と年齢を教えてください。はい、竹内美晴です。年齢は22歳です。はい、竹内さんはどちらにお住まいですか。今阿蘇市の赤水に住んでおります。22歳。はい、竹内さんは、消防士。消防士です。ということで、はい、実はこの阿蘇広域行政事務組合で初の女性消防士なんですよね。はい、そうです。本当に小柄で普段どんなお仕事をされてるんですか。普段は、避難訓練だったり救急講習に出ることがあるんですけど、やっぱり、火災があったり救急が鳴ればですね、火災出場の方も救急出場の方もさせていただいております。こちらにお勤めになってもどれぐらいですか。今年で2年目になります。はい、ということはじゃあ去年の熊本地震も、はい、消防士として、はい、経験はさせていただきました。その時はどんなことをお仕事されました。ちょうどその地震が起こった時が消防学校にいてですね、やっぱ技術も知識も何もなかったので何もできなかったっていう思いがやっぱりありましたね。はい、今日は訓練の様子も見せていただきますけれども、はいはい、この訓練は何か大会が控えてらっしゃるんでしょうか。はい、5月の26日に、救助技術大会という県の大会があります。はい、じゃあそれに向けて今トレーニング中、はい、ということで、お仕事はどうですか。やりがいは。やりがいはすごくありますし、職場の先輩方も楽しい人が多くてですね、勉強になることもたくさんありますし、もう消防士になってよかったなって思う節々はたくさんあります。どうして消防士を目指そうと思ったんですか。きっかけは、消防士になろうと思ったきっかけは東日本大震災をテレビで見たんですけど、まあ、その時にその何かしてあげたかったんですけど、そのテレビ越しで何もできないっていう思いと、そのテレビでその救助隊であったり救急の人たちが一生懸命活動されてるのを見て、私もこういう現場に出て第一線で活躍したいなというふうに思ったから消防士になりたいなと思いました。はい、訓練も重ねていらっしゃるし、はい、これから活躍をですね、期待しています。はい、はい、ありがとうございます。竹内さんは現在まあ22歳ということで、はい、ちょっと個人的なことも質問しますが、はい、結婚願望結婚願望はもうあります。ありますか。はい、まあ、どんなタイプの人が、面白い人が。面白い人、はい、いいです。竹内さん鹿児島出身なんですよね。はい、お近くの男性とか熊本の男性っていうのは印象としてどうですか。印象としてですか。はい、肌が白いなって思いますね、鹿児島も自然がね、豊かなとこですけれども、はい、阿蘇市もね、はい、語学もありますし、はい、どこかもう観光地とか行かれたりおすすめのスポットとかありますか。おすすめのスポットっていうよりはその阿蘇山っていうのがやっぱり一番こう感動するじゃないですけど、やっぱ季節ごとにやっぱ違う表情を見せるところがやっぱ素敵だなっていうふうに思います。ね、いつかそのタイプの面白い人とぜひ行かれてください、はいはい、では最後にですね、あちらのカメラに向かって、はい、お勤め先の PR をお願いします。はい、熊本地震から1年が経とうとしていますが、まだまだ阿蘇は災害が起きやすい状況になっております。それでも職員一丸となって、そういう時も対応していくよう頑張っていきますので、よろしくお願いします。はい、小さい体にもねパワーを秘めた竹内さん、本日のフレッシュマンでご紹介しました。では最後はあちらのカメラに向かって、はい、消防士ということで敬礼で。はい、わかりました。私はこれでいきます、今月の、フレッシュマンは阿蘇広域行政事務組合消防本部にお勤めの女性消防士竹内さんをご紹介しました。いきます、はい、せーの、フレッシュマンさよなら